橋ですけど、やっぱり表層に魚が浮いてますね。相当でも虫が相当飛んでるんで、それを食ってんのかな。それにしてもこれだけ水が減っちゃうんだな、やっぱり。これだけ減るとですね、もうちょっと待つと多分バシャバシャやってる魚が出るんじゃないかなと思うんですけどね。魚が今のところは見えないですね。おそらく下の線には全く魚気がなかったんで、瀬って言ってもちょろちょろになっちゃったからね、こういう縁に寄ってるんだと思うんですけどね。どうでしょう。プールで釣りしてみたいになっちゃってますね。全然落ちてくるものにあんま反応してない感じですよね。そうなるよな。あそこにはいますね。ちょっとでも流れがあるようなところに入ってるんですね。小さいのがつっつきには来ますね。あそこにもイワナかな。イワナっぽいですね。見えるのは17、8センチの、2年目の魚でしょうね。20センチぐらいのも混じってるな。だけどここはもっと大きいのいるんだよね、ポイントとしては。落ちてくると反応はするみたいですね。よくあるパターンで落ちきっちゃうと全然当たらないみたいな。今バラしましたね。完全にサイトの厚になっちゃって見えて釣ってる感じですよね。17、8センチの魚が相当泳いでると。これが夏場には20センチから25センチぐらいまで、下手すると尺になっちゃうやつもいると、楽しみではありますね。相当数いるから、やっぱり背に落ちてない、水が全然ないんで、背に行くよりここにみんなで集まってる感じですね。何回かやってると多分頭の悪いやつが釣れるんですね、これ。もうちょっと奥に入れたいね。あの辺に入ると多分できて、多分これルアーでやると相当釣れるんでしょうね。餌にアクションを与えると追っかけてくるような感じになってますね。またバレた。難しい釣りだな。もうちょっと上の方にひょっとして大きいのが降りたりしないかな。
開きとかもね。釣れたは釣れたけど、イワナですね。このイワナ完全にアメマス系ですよね。今の釣れましたね。